こんにちは、つちょこです。今回はですね、ゲラゲラ奈落リゾートで手に入れた海馬の素、海馬の素をですね手に入れたので、ちょっとね合成できますと書いてあるので合成してみようと思います。昇天寺にやってきました。はい、合成するで道具を選んで海馬の素をやります。そうすると、今僕が持っている妖怪の中で海ちゃん、人魚ですね、海ちゃんとケウケゲンと、カッパが選択できます。はい、じゃあね、可愛いけどこのね海ちゃんに海馬の素を、こんなね可愛い人魚がどうなるかっていうのをね、ちょっと今回やってみようと思います。じゃあ海馬の素と人魚合成。出た。人魚海仮面舞踏会みたいなね、なんか心なしかこうスーパーでね、何日も経って半額になって捨てられそうになったような、魚の部分みたいな感じになってますね、これね、尻尾のとこが。それ以外はそんなに変わらないのかな。あれさっきよく見なかったけど、こんなにあれかな、頭のてっぺんはウルトラセブンみたいにアイスラッガーみたいなのがついてましたっけ。どうだったかな、こんなトサカみたいになってたっけね。こんな仮面が できて可愛いね、人魚がめちゃくちゃになってしまいました。人魚界はどんな名前になるんでしょう。ピッチー、魚姫、かなちゃん、歌うた子、ピッチー。あー、結構見た目と違って可愛い系が選ばれるようですね。魚姫、かなちゃん、ピッチーにしましょう。はいはい、妖怪メダルもね、ここ9個あるってことは9種類いましたっけ。ちょっとね忘れてしまったけど、人魚貝が、手に入りました。それじゃあね、ちょっと必殺技やってみましょう。ちょっと気になるんでね。さあ、ちょっと戦ってみましょうか。どっかに手頃な妖怪がいないかな。あ、思いのほかこっちいない。ここもいないね、今ね。あー、しまった、お寺の横にいた、そういえば入り口があって、ごめんなさい、やってしまった、時間の無駄を。さあ、じゃあ戦ってみましょう。ズルズルズルかな、これは。よいしょ。さあ、海馬の必殺技、あー、基本的にエフェクトは一緒ですね。それで、ちょっとこう曇りみたいになってて、キャラが海馬の形になってるっていうことで、技自体はね、その前のキャラの技を引き継ぐようです。わかりました。なるほど、こんな感じですね。はい、ということで、海馬のね、海馬の元で、海馬の元を使って海馬になって海馬の妖怪を作ったよという動画でした。またね、いろんな動画作ってるので、よかったらね、チャンネル登録してみてください。それじゃあ、つちのこでした。